どうもこんばんは。恥の内野です。2024年、2025年1月21日23時になるところでございます。夜が更けておりますが、皆さんいかがお過ごしでしょうか。世間ではですね、大学入試共通テストが終わりまして、受験生の皆様お疲れ様でございました。今日はね、私の、大学受験体験記みたいなものを、発信してみようかと思います。ちなみにね、今年の、共通テスト受けた人数っていうのはまだわからないんですけど、去年度だと45万人の方が受験したみたいですね。18歳なのか19歳なのか34歳なのかわかりませんけども、延べ45万人以上の方が去年の今頃旧センター試験を受けていたということになりますね。私の場合は2011年度、あの時は結構辛いことも結構辛かったんですけど、もう10年ぐらい経つともうそんなに生々しい思い出みたいな感覚はもうなくなっていて、あんなことあったなとか、もうむしろいい思い出になってるって感じですね。もう10年以上経ってる ?10 年以上経ってるか。10年以上経ってるんで、もうおじさんになりましたけども、大学受験っていうものは、こんなに厳しいものなのかというふうに思ったんで、その辺の話をしてみようと思います。ですね、私が受けた時のデータをちょっと見てみましょうか。平成22年度だと思うんだけどな。55万人、受験者数は52万人ってことで、今より多かったんだね。今の時代の方が大学受験はメジャーとか、大学受験っていうものが手頃になってきている気がするんですけど、ポピュラーな話題になってると思うんで、トライする人が増えてると思うんですけど、実際データ上で見ると、私が受けていた時の方が多いみたいですね。52万人受けていたみたいです。で、大学受験に関しては、2008年に、高校受験せずに高校に入って、その頭、確かね、中学時代にすごい成績悪かったんですよね。地理とか、30点とか、どうなの最初、中1のテストが何もしないでクラス5位とか取れちゃって、勉強しなくていいんだと思って勉強しなかったらズルズルいっちゃって、すごいクラスでもバカにされる方の底辺みたいなとこになっちゃって、これはまずいみたいな。すごい舐められるし、バカにされるし。と思って勉強をし始めたのが中2とかかな。で、丸暗記すれば点数が取れるみたいな。そんな感じの環境になっていて、とりあえずテスト期間になったら丸暗記するみたいな。教科書丸写しして全部暗記して穴埋めができるみたいな、そんな状態になっちゃってたんですよね。で、高校受験もないまま、そのまま、エスカレーターで高校に進むわけですけど、それが良くなかったんかな。良くなかったんかもしんないな。勉強ってどうやるんだろうってよくわかんないまま高校生になってしまったんですよね。だから、結局苦労したんですよ、大学受験も。高校1年生になった時に、数学の厳しい先生が数学の担当になって、外れだわ、みたいな思って、頑張ってやったけど、数学がね、面白くなかったね。先生のせいにするつもりはない。そう言ってて先生のせいになってると思うんだけども、先生のせいにするつもりないんだけども、数学は本当につまらなく感じましたね。なんなんだろうね。やっぱ厳しくて理不尽なほど厳しい先生っていうのはどうしてもね、科目ごと嫌いになっちゃって、で、数学が嫌いだな、みたいな。で、高校1年生の時が、何年だろう。平成19年、2007年ですよ。2007年といえばガリレオが、放送されました。
2007年にフジテレビで連続ドラマでガリレオっていうのが、そこで初めて福山雅治が、理系の大学の先生っていうのを演じて、そこでものすごく話題になって、高校1年生は次の高校2年生で文系理系科を選ぶみたいなるんで、高校1年生の間に決めましょうねみたいな雰囲気で、自分はやっぱり理系かなみたいな。で、理系を選ぼうと思って、ガリレオを見て理系を勉強しようみたいな、その交互でモチベーションを保ってたんですけども、高校2年生になっても、結局、理系が楽しいってあんま思えなくて、ただ自分は理系ですってことになんかうぬぼれていて、勉強してるけど、全然ダメで、なんか全然模試の成績とか良くないし、塾とか行ってるんだけども、勉強の仕方が合ってなかったんだろうな。ただただ自分にプレッシャーかけて勉強机に向かってるってだけで効率が悪かった。これはね、後の人生に生きてきてますけど、大失敗ですよ。一生懸命やってれば報われるなんてことはないんだなってことをそこで思い知りましたね。例えば英語をやるにしても、なんかこう、開いてやってる感でもう満足したみたいな。なんかこう、自分に対してテストする方法もわかんないから、ただやってるみたいな。こなしてる。今日は何ページやったみたいな。ただただこなしてる。ただただこう問題集やったみたいな。参考書を買いました。おすすめの参考書を聞いて回って、それ買いました。もう満足みたいになっちゃってたんですよ。そんなことはないって本人はきっと、もし目の前にいたら言うんだろうけども、そうなってたんだよね。結果的に。結果が出なかったから。で、高校3年生になった時に、2010年か。まあね、じゃあ2009年は、なんか、いろいろあったね。某アイドルグループの人が公園で裸になったみたいな。なんか、逮捕されるらしいぞ、みたいな。なんかそんな時ですよ。まだ携帯がすごく厳しくて学校に持ち込んじゃいけない。今もそうかもしれないけど、学校に持ち込んじゃいけないみたいな感じで、昼休みにこっそりカバンの中で、パカってガラケー開けて、で、ニュースサイト、ヤフーだったかもしれないけど、なんか、一個一個ローディングされていく中に、ニュースが出てて、なんとか、容疑者逮捕みたいな、騒然みたいな、クラス騒然みたいな。そんな時ですよ。そんな時代。そういう情報がゆっくり伝わってくる時代。で、2010年になった時も、そのガラケーの時代、まだまだガラケーの時で、だから自分が勉強をできない理由はなかったのかな、あの時に。そんなに自分が勉強をおろそかにしなきゃいけない誘惑っていうのはそんなになかった。ガラケーだったし、部屋にテレビはなかったし、パソコンはあったけど、実はパソコンはそんなやってなくて、パソコンは、本当にやってなかった。やってたけどやってなかったというか、なんかツールとして使ってたというか、なんか音楽、作業用 BGM とか、その時もあって、2007年のね、ニコニコ動画あたりからずっと見てたけど、基本的にもう大学受験の時は、もうパソコンをやらないと決める以前に忙しくて、全然どうしようみたいな、あたふた、やり方も勉強の仕方がわかんない中で、自分なりに一生懸命やってた。だから結果的にパソコンなんてやる暇なかった、みたいな状態で2010年はそんな感じだった気がしますね。ずっと勉強をしていた気になったんだね。勉強したと思い込んでた。やれてなかったんだね。で、2011年になりましたと。で、ここでセンター試験の話ですよ。2011年、センター試験。うわ。河合塾のページがガラケー用ページになってる。すごいね。すごいよ。そういうことですよ。2011年って。日程、平成23年度。平成23年度かもしんない。
平成23年度かもしれない。そうなのよくわかんないけど。まあ1月15か16か16か17か。まあその辺ですよ。もう1週間経ったかな。先週の土日。やっぱり一緒だね。13日以降の最初の土日っていう感じ。で、この時は、なんかこう、記憶にあるのは、センター試験の、朝、なんか、予備校の先生たちがずらーっとこう並んでて、で、その会場となる大学の、門からこう入るときの一瞬の景色と、あの時はね、もうあれだよね。体温を測るとかなかった。感染症がとかいう、そんな気にする時代じゃなくて、もう風邪とかインフルエンザに気をつけましょうみたいな、そんな時、手洗いうがいしましょうみたいな時で、マスクはしてた気がする。で、会場入って暑くて、なんか脱いで、上着を脱いで、座って、まあ、そっから記憶ないな。最初1日目は基本文系で、もうね、記憶ないな。英語とか記憶ないな。もうなんかね、何してたんだろう。何も分かんなかったんだろうな。今なら分かると思うけど、何も分かってなかった。英語も分かってなかったし、政治経済とかやってたけど、やってなかったんだよ。勉強したけど、できてなかったんだよ。だから全然分かんなかったんだよ。で、なんか合間に、その時の一番仲良かった友達と、どうだったああだったみたいな。その話をして、また次の試験科目受けてみたいな。で、帰る人もいるじゃない。センター試験関係ないぞ、みたいな。なんか、記念受験みたいな人たちもいて、帰る人たちもいて、そこでこう、モチベーション保つのも、自分には難しくて、やっぱ人の動きが気になっちゃうタイプだったから、そこで自分の世界を作るのにちょっとリソースを使ってた気がする。で、1日目が終わって、なんかみんなと並んで歩いたんだろうな。どうだったみたいな話をして、でもそっから記憶ないな。そっから記憶ないな。2日目の記憶とか、ないな。2日目数学やってた記憶がもうないな。ないな。何やってたんだろう。とにかく時間を守って、時間以内に全部こう戦略的に進める。なんか大門なんとかから進めて大門何は後回しでみたいなことをやってた気がする。で、まあそんなこともあり。またみんなで帰った気がするな。で、また、違う違う。それで2日目が終わったんですよ。で、2日目が終わったら何をするかって言ったら自己採点です。答えはインターネットに出たんじゃなかったかな。だからこう試験中に自分のこう配られた問題集たちが持ち帰れるんじゃないかな。で、そこにこうマークシートと同じ答えを書き写しておいて、帰って家で採点する。自己採点する。きっと何点だろうっていう。で、土日でしょ土日って受けて月曜日に学校行くじゃないですかね。その時にすごい覚えてるのが、自転車で、最寄りの駅まで行ってたんですけど、駐輪場に自転車止めて、ガッチャンってこうスタンドかける時の、なんか悔しいっつって、バーンって、悔しいっていう気持ちで、スタンドバーンってこう、自転車のスタンド固定して、駅まで向かった瞬間を覚えてる。すごいね、つまり点数が悪かった。センター試験がもう、ボロボロカスだった。ボロカスだった。なんかどっかに残ってればと思ったんだけど、ちょっと見つからなかったんですけど、センター試験ね、ボロカスだったんですよ。今までこう過去問やってたのに、それよりどれよりも悪かった。本番で一番ダメな点数取るっていう最悪だったっていう、そんな感じです。もうダメだと思いましたね。
そんなわけで苦笑いしながら教室入ってったのを覚えてます。で、どうだったみたいな言われて。いやー、ダメだわ。みたいな話をした気がすんな。でもね、頭がいい人ってね、そういう時でもね、冷静に勉強してたわ。くっちゃべってないで勉強してたわ。見習わなきゃね。そういうとこですよ、そういうとこ。で、そうすると、高校3年生は、センター試験が終わると、まあもう、私立大推薦とか、その他、なんか、別の形ですでにこう内定もらっているような人たちはもう関係ないっていう雰囲気で、大学一般試験2月に受けるぞっていう人たちと、まあ3月の後期まで含めて考えるっていう人で、こうしんみりタイムみたいな。一人ずつ先生のいる部屋に呼ばれて、1対1でどうやって願書出すか。私立大は日程が被んなきゃ別にいくらでも出してもよかったはずで、国立大だけはセンター試験を受験資格がセンター試験を受けたこと。で、国立大は2つしか、選べなくて、前期と後期っていう日程がそれぞれの大学であって、別の大学を受験することもできるし、同じ大学を前期と後期受けることができる。2月の終わりが前期で、3月の中旬が後期日程で、2月の試験でもしもダメだった時のために後期はだいたい滑り止めとか第2希望、あるいは第1希望をもう一回リベンジして受けるっていう。国立大だとそういう受験方法でした。その時は。で、私は2月1日に超滑り止めを受けたことを最初にして大学受験をスタートしたんですよね。もう忘れもしない。2月1日ですよ、2月1日。もうだんだん優しい大学順で始まっていくわけです。優しいレベルの私立大から2月1日からこう順々始まっていく。で、2月のね、14日だったかな。2月の14日が慶応大とか、2月の10何日が早稲田とか、そんな感じだった。早稲田と慶応が1日違いか2日違いかだった気がするな。で、それまでにもいろいろ受けたんですよね。もう、電車のこととかよくわかんないから、なんかなんとか線だなんとか線だとか、もうわかんなかったよ。わかんなかった。で、朝、真っ暗なね、うちにね、メザニューとかやってたよ。メザニューをやってね、なんか、いいな、アナウンサーはとか思って、受験今日しなくていいんだな、羨ましいなと思って、そんななんかひねくれてたよ。もう、テレビ見てさ、いいな、受験しなくていい人はって、とか、なんかつぶやいてたわ。もうなんか精神的にね、もう落ち込んでたんだよ。だってどうせさ、センター試験が悪いからさ、もう行けねえわ、どこにも行けねえわって思ってたんでね、もう嫌になっちゃってた。それでも、やっぱこう、どっかに行かないとっていう、大学生にならないとみたいな、しょうもない考え方。今となってはしょうもないけど、大学生にはなるもんだみたいな、そういう前提の上で、じゃあ、どっかしら入りたいみたいな感覚でやってたんだろうな。舐めてるな。舐めてんな。根性が舐めてるよ。だからダメなんだよね。厳しい。厳しいね。まあそういう感じでやってたんで、まあそれは結果が伴いませんわな。つまるところ、2月1日の滑り止めは受かったんだけども、2月のその十何日の、慶応早稲田まで含めて、私立大ってね、全落ちしたんだよね。なんかもう、家帰ったら、なんか、すごい、家がドヨンとしてるみたいな。なんか、まずいっていう雰囲気だったね。喋れない。話しかけられないみたいな。親がピリついてるみたいな。おーみたいな。
ダメだった。ダメだったわ、みたいな。まあ、結局その大学受験をしていると、前日か前々日にやった別の大学の結果が出ると。だからこう、その時、見ないようにしてたんだよな、合格発表で、なんか、駅まで、最寄りの地元の駅まで帰った時のお迎えの車でなんか聞かされるとかだった気がするな。もう覚えてないけど、でも帰った時に、もう母親が料理作りながら、すごい、イラついてるのを覚え出すわ。どうすんのみたいな。大学全部落ちてんじゃないみたいな。一個滑り止めしか受かってないじゃないみたいな。分かってるよみたいな感じだったかな。知ってるよみたいな。もう、でもそうは言ってもね、どうしましょうっていう状況ですよ。あんだけ勉強したのに、現実が勉強できてませんよって突きつけたわけですよ。18歳なんかその時は幼すぎたんだよね。今だったらその現実というものを受け止められるけど、厳しかったな、あの時には。やったのに、みたいな。なんでだろうっていう。なんで勉強したのに、結果出ないんだろうっていうのが、まだ分かってなかった。故にこう、すごいストレスもかかってた気がする。ねえ、本当にね、頭悪かったね。申し訳ないなと思いますよ。自分に対してかわいそうだね。で、2月の 25?26 だったかな。2月25、26。すごい覚えてるのが、東工大を第一志望にして、東工大に行った時に、朝何時あれすごい早いん。8時だか7時だかわかんないけど、わかんない。そんな時間に、大岡山の駅降りて、後方に行くと、なんかラグビー部のね、人たちね、先輩なんだろうね、東工大の人たちが、頑張れよみたいな握手をみんなでしてて、自分もしてもらって、よーし、みたいな。気合が入った、みたいな。自分も受かるぞ、みたいな。握手をする側になるんだとか思ったけど、なんかね、その時は一応願えばどうにかなるみたいな、もはやそういう状況だった。もう、神頼みすれば受かるんじゃないかって思ってた。なぜかっていうと、もう、やれることがないんですよ。もう、その当日になっちゃったら、今更勉強したところで、自分が勉強したところが試験問題出る確率なんて、もうほぼない。ほぼゼロ。だから、今更勉強してもっていう気持ちと、今までの受験全部落ちてるっていう現実を、足し合わせたら、もう、ダメなんじゃないか、みたいな。それでも何か奇跡が起こるんじゃないか。それでも何か奇跡が起こるんじゃないかとは思ってた。で、なんかその試験中のことってあんま覚えてないけど、なんかね、すごいため息が大きい人がいた。みたいな。貫禄がある人だったから、多分、超がつく先輩だったと思う。人生の先輩。人生の先輩だったんだと思う。気合が入ってた。わかんないけど、あの人どうなったんだろうわかんないけど、ポケットティッシュを出してた気がする。ポケットティッシュ、中身だけね、こう、カンニングできないように、こうなんか、ポケットティッシュの中身だけ出して、こう、なんか、ティッシュに問題の答えとか書いてないかみたいなチェックがあった気がすんな。なんかこう、長机なんだよね。大学の講義室だから。だからなんか、誰かが貧乏ゆすりでもしようもない、こっちにも振動来るみたいな。前の人、後ろの人もそうだし。誰かがため息つけば聞こえてくるしみたいな。やっぱね、大学受験もそうだけど、あらゆる試験もそうだけど、周りの環境によって影響してしまうようなやつは落ちるみたいな。厳しい世界を教えてもらったよ。でもその時はそんな自分は誰にも影響されずに受験をして気がする。誰にも邪魔されずに集中できた。それこそ
この後話す展開に影響するわけですけど、休み時間中に予備校からもらった鉛筆を折って捨ててたね。全部。クレイジーでしょ？筆箱にあったなんとか予備校って書いてある鉛筆全部折ってた。自分に東工大のなんか F 判定だか D 判定だか出した予備校の鉛筆全部折って捨てた。こんなもん持ってるから役がついたんだみたいな。もはやそういう状況ですよ。もうそういう、なんかもう何かのせいにしたいみたいな状況になっちゃってて、もう気持ちがね、そう、そんな感じですよ。廊下の大きいゴミ箱にポキポキ折って捨ててたわ。なんだそれみたいな感じだけど、実際そうだったわ。東工大の日程も2日間で、東工大の受験は2日間で、前日がなんか数学と英語なんだっけと、後の方が物理と科学だったかな。もうね、あまりにも難しすぎて、なんだこれみたいな。科学ですよ、科学。科学が厳しかった気がする。もう、なんじゃこりゃー、みたいな。なんじゃこりゃわかりません、みたいな感じでやった気がするわ。もうね、あれ解けたら人生変わったかもしんないな。うん。で、時は進み3月ですよ。3月の9日だったかな。8日だったかな。3月の8、9、10だったかな。なんかそんな気がするけども、高校の一面4人いて、自分含めて4人いて、自分が東工大3月8日だったかな。で、3月9日に京大行く友達が、いて、東大受ける人もいて、3月10日。なんかそんな気がするな。最初自分の合格発表で、自分はどうせダメなんだろうと思うんだけども、ちゃんと行ったんですよ。ちゃんとっていうのもおかしいけど、わざわざ行ったんですよ。わざわざ合格発表の掲示板見に行って、自分の番号を探したんですよ。なんか受験票とかね、持ってね。もう、覚えてれば東急のさ、永田町とか通って東急行ってさ、なんかもう、雷みたいなもう電車の中で、もう窓にさ、頭ゴンってぶつけてさ、お願いします、どうか合格させてくださいみたいな、もうそんな状況。もうね、やれることないのに、やれることないから、もう雷しかないんだよ、もう。そういう状況だった。もう今まで悪いことしてごめんなさいみたいな、そういう精神状態で、掲示板の前に立って、番号を探して、ないっていう。ないなこれ、ないぞ、ないなねえは終わったっていうイベント。もうね、その後ね、確かすぐ一番最初に電話したのが高校の担任の先生。担任の先生に電話して、今、東工大来たんですけど、落ちました。ごめんなさいっていう話をして、そうか、みたいな。で、後期があるだろう、みたいな言われて、そうっすね。その後期の話ちょっと戻るんだけど、さっきの進路指導の時に、その先生にお勧めされたのが、そのセンター試験の結果を踏まえると、東工大前期受けるのはもちろん構わないけど、後期も東工大で、東工大また後期落ちちゃうと、浪人になっちゃうと。浪人になる可能性があると。だから私立で受かるか、後期で受かるか、どっちかに滑り止めがないと、浪人になるぞっていう話になってて、それでもいいのかって話があって、その時はおすすめされて、後期は別の大学にしたんですよね。滑り止めの大学に。で、時はまた戻り、3月の10日だったかな。京大の発表もあって、東大の発表もあってっていう時で、すごい、なんかね、自分もう結果分かって、こっから1年かけて勉強して浪人するのか、あるいは後期の滑り
滑り止めって言ったらよくないけど、もはやこの状況でね、この状況で滑り止めなんて、どの口が言ってんだってなるけども、後期日程、大学、国立の後期日程を受かればそこに行くかもしれないし、浪人するかもしれないしっていう、そういうなんか精神状態で、兄弟の人と、東大志望の人と、ガラケーですよ。ここにね、あるけど、このガラケーで連絡を取ってたんですよね。懐かしいんですけど、こうテレビをつけっぱなしの時代ですよ。テレビをつけていて、こうガラケーもね、こうやって開いてさ、開いて、これ3つあるけど、後でお話しますね。こうさ、こう、その当日だからさ、やっぱり携帯開いといて、ずっとメールしてて、なんか、どんな感じみたいな感じで。なんか、それぐらいしかもう楽しみないんですよ。自分にはもう楽しみないから。自分は第一志望受かるんだと思って、今まで生きてきたのに、大学バーンって全部落ちて、第一志望も落ちて、もう後期日程か、浪人か、みたいな、そんなもうなんか、もう最悪の状況だから、少しでも人と会話するのがしたくて、で、世話焼いてさ、なんかメールとかしてさ、なんか他人の合格発表の実況メールをさ、やりとりしてたわ。で、みんな受かるわけよ。現実はね、非常だよ。一緒に遊んでてさ、一緒に勉強してたのにさ、自分だけ落ちてんだからさ、みんなで東大受かろうねみたいなのやっててさ、自分が落ちたからさ、もうさ、もう超恥ずかしいみたいな。言葉古いけど。はずいよ、もうと思って。って感じ。バカだなーって感じです。結局のところ自分次第なんだよなーと思いました。で、3月の10日のその東大受かったっていうのを友達からメールもらって、じゃあ自分も頑張ろうみたいな思ってて、で、確か後期日程が13日とかだったかな。3月の13日だったかな。だから、その人の合格発表なんか別に心配してる場合じゃなかったんだよね。でも勉強できなくて、もう全然何したらいいか分かんなくて。もう、なんか、後期で受かる保証もないし、今までのデータから見れば絶対落ちるし、後期。じゃあ、浪人なんだなと思って、なんか浪人のページも見たわ。河合塾とか見てたわ。なんか、なんとか予備校とか見てたよ。で、どこの校舎でどのコースに行けばいいのかな、その口コミとか見てさ、浪人か、浪人はやだな。結局その勉強の仕方がわかんないのに浪人なんてしたら、もう本当に精神崩壊するんじゃないかと思って。やり残したことがあるとか、あとちょっと時間があればって思ったんだったら、有効な手段だと思うんですけど、私なりに全力を尽くして全部大学落ちるっていう、もう、なんか、しょうもなさすぎる結果だったゆえにもう絶望してて、もう一年あったところでどうすればいいのみたいな。一旦逃げたいっていう気持ちがあったんですよ。もう、大学受験もうダメだわ、みたいな。で、3月11日に、ああいうことが起こって、より一層勉強できなくなりました。なんでかっていうと、ああいうことが起こって、なんか、家の周りにも異常が発生して、テレビを見れば、もう日本が終わるみたいな雰囲気醸し出してて、ずーっとこう、青のね、こういうやつ、青のなんていうの、上になんとか速報、なんとか県でこういう注意報が出ました、みたいな。で、国のさ、偉い人がさ、会見してるみたいな。で、ニュースキャスターはヘルメットしてるみたいな。で、こう、左下のマップにチカチカしてる、なんとか警報とかさ、そんなんやっててさ、なんだこれみたいな。もう、自分が勉強しててもこれ、ダメなんじゃないかっていう。なんか、逃げた方がいいんじゃないかみたいな雰囲気に、国が終わりなんじゃないかとか、日本にいていいのかみたいな雰囲気になってて。ずーっとなんかヘリコプターとかブーってか上飛んでてさ、これなんだと思って。
天気はすごい良かった。天気はいいけど、テレビの中でやってることがとんでもない話ばっかりで、勉強どころじゃなかったんだよね。本当に、何これっていう。今まで勉強しかしてなかったから、なんか世間のこと分かってなかったけど、何これっていう。なんか分かんないこと言ってるぞ、テレビが。っていうアホな高校生で、1か2当日かその次の朝とかに、後期日程中止しますっていうお知らせになったんですよね。受験しようとしていた大学が。で、後期日程中止する代わりに、センター試験の結果を使って、合否判定しますと。つまり、もう1月何本に受けていたセンター試験の結果を経営者配点、数学を、1.5 倍にするとか、物理を 1.5 倍にするとか、で、国語は 0. 何倍にするとかにして、で、それ足して、何点以上の人は合格ですみたいな。理系の大学だったから、センター試験の結果のうち文系科目は薄めて、理系科目の比重を多めにして、で、合計を出して、何点以上の人は合格ですみたいな。そういう机の上の計算で合否判定しますっていうお知らせだったんですよ。で、私はすぐに計算した気がする。なんかね、その計算式も公開されて、で、センター試験の自己採の記録を使って、その計算式に当てはめて自分何点だって分かったんですけど、それ見て、こう、どっちだろうって分かんなかった。それが高いのか低いのか分かんなかった。もともとそのセンター試験はすごいできてないと思ってた。できてないと思ってて、それを使って二次試験にしますっていう。なんじゃそらっていう。じゃあ、センター試験みんなと一緒に帰ったあの時点でこの大学の合否決まってたんかみたいな。そんな感じになって、どうなるんだろうっていう。ただただそんな感じですよ。でね、そっから2週間ぐらいですよ、合否発表まで。3月23日だったかな。3月23日だった気がしますけど、合期日程の合格発表までの10日以上か、10日近くは、精神的に結構きつくて、なぜならその、後期日程を受けなくて済んだけど、もう結果は決まってると。今この時点で決まってるんだなっていう。でもそれ落ちる可能性の方が高いから、浪人をするんだろうなって。でも浪人をしたくはないなっていう。でも、じゃないとしたら何なのみたいな。特別な才能があるわけでもないから、何かをこうするんだってことも思いつかなかったし、普通に高校生やってて、普通に大学生になろうっていう普通の人だったから、これじゃあ、なんか無職フリーターみたいな。それは悪いことみたいな感覚だったから、なんか人生が崩壊するんだと思ったりもしました。今はそんな感想はなくて、いろんな生き方があって、遠回りしたっていいし、仕事休んだっていいし、無職の期間私もありました。だからあったっていいわけなんだけども、なんかその無職になるとか何もしてないっていうのが良くないことみたいな、そういうのがもう思っちゃってたから、大学生になるか浪人をするか。でも大学生になるかどうかは大学が合格ですって言ってくれなきゃなれないし、浪人は自分の意思でなれるけど、なりたくはないみたいな、そういう状態でした。3月の23日にパソコンを開いたんですね。デルの XPS だったかな。デルの XPS っていう、ラティテュードだったっけ？違う、ラティテュードじゃないな。XPS13 かな。Windows Vista のパソコンを開いて、合格発表のページを見て、PDF か。
に自分の番号あったんですよ。覚えてる、実家のね、2階の、階段の上の方で見たわ。で、もう、放心状態ですよ。嬉しいっていう以前に、驚いたっていうのもあるし、それと同時に、救われたと思って。このままじゃ大学生になれなくて浪人になるんだともう思ってた、もう諦めかけてたので、そこで受かったのはものすごく嬉しかった。なんで受かったんだろうっていう、何かの間違いなんじゃないかみたいな親もすごい疑ってた。何かの間違いなんじゃないかって、失礼だなって思わなかったな。その時は自分もそうかもしれないと思った。何かの間違いなんじゃないかって。まあ父親に電話をして、次に通ってた高校の先生にも電話をして、まあ各方面に合格のメールもしたわ。同級生とかにもしたわ。いい選択だと思うよとか言ってもらってさ、泣いちゃったよ。だって、何が何だか分かんなくなっちゃって。まあ、ああいう、なんか、雰囲気、国のニュースを通して見えてくる雰囲気、外の雰囲気みたいな。天気はものすごくいいんだけど、日本どうすんの？大丈夫なの？みたいな。そういう雰囲気が流れてる上で、自分の人生も、なんか、すごい悲観的になっちゃって、こういう社会情勢の時に自分が勉強ができなくて、社会に何も関係ない人間みたいになっちゃうのかなとか、浪人になっても同じことを繰り返すんじゃないかなみたいな。また大学受験やり直すの？またセンター試験やんなきゃいけないの？とか、また二次試験受けるの？とか、なんか、やりたくないっていう気持ち、逃げたいみたいな気持ちになっていた時に、そうやって合格もらって、まあ嬉しかったというか驚いたっていうか、救われたっていう。もう、落ちきってた、高いところ落ちきってるところに救ってもらったっていう感じで、これは無駄にしちゃいかんぞっていう感じはありました。ちゃんと大学は4年かけていこうっていう、ちゃんと卒業しようっていう気持ちになったのはそのおかげですね。せっかく受かったんだからこれ無駄にしちゃいかんなっていう。まあそういう気持ちで大学は通いました。というわけでね、大学受験を今している高校生の皆さん、浪人生の皆さん、34歳の皆さん、何が起こるかわかりません。結果的にあなたが東大に受かるとしましょう。それはいいことです。でもそれまでに体調不良とか、なんか怪我をしてしまうとか、身内に不幸があるとか、何が起こるかわかりません。電車がストップするとかね、新幹線が事故してしまうとか、飛行機が飛ばないとか、ホテルがダブルブッキングでしたとか、タクシーが捕まらなくて受験会場遅れますみたいな、あらゆるトラブルがあるかもしれません。だから、そういうことも、そういう人もいたんだなってことを知っておいてもらって、万全の準備をしてほしいですね。大学受験を、2回も3回もやるのはおすすめはできなくて、できれば、現役のうちにやれることをやっといた方が、仮に浪人をして再チャレンジするんだとか、仮面浪人をして自分はもう一回やるんだっていうにしても、後悔はないようにしておいた方がいいかなって。やれることだけのやったっていう。あと、自分が精一杯だときついので、もうちょっと自分の視野を広げて、外出て運動するもいいし、なんかいつもと違うルートで帰り道通ったっていいし、一泊ぐらいどっか遊びに行ったっていいと思うんですよね。自分の大学受験でやってるっていうことが、いかに世間的には小さいことか。別にそれで人生は何も終わりもしないし始まりもしないっていう。
ただ大学受験をやってるっていう、そんなね、トイック受ける人だって、地方派を勉強してる人もいるかもしれないし、建築士の試験とか、税理士の試験とか、弁護士の試験とか、受かる人だっているから、みんななんかその何かしらの受験を抱えていて、勉強したり、当日に備えてやってる。そのうちの一つ。確かに大学受験は、なんか、時間かけて勉強するし、高校生がみんなやるみたいなところで、こうニュースになりやすいから、ちょっとプレッシャー大きいことって思いがちだけど、まあもう10年経ったら私は思いましたけど、別に所詮大学受験で大学に行く行かないなんて別に後でどうにもなると。社会人になって大学院行ったっていいし、仮面浪人したっていいし、中退して違う大学行ったっていいし、起業したっていいし、留学したっていいし、何したっていいなと思います。結局のところ、自分に有効活用できる大学かどうかっていう、自分の入りたい、入って何したい、入ってどういうメリットがあるのかみたいなところから考えて、納得のいくところ、納得の結果をぜひ出してもらえればなと思いますね。まだ間に合うかな。大学、国立大の入試ってどうなんだろう。まあでも私立とかはまだまだやってんじゃないかな。うん。まあ受験は別に10年経ったらどうってことなかったんだなって思いますけど、まあその時はすごい必死だった。反省点は、やっぱり結果が出てないのは結果が出てないってことを受け入れるしかないね。何かがおかしいと。自分 D 判定だわ。何かがおかしいっていう。そこを時間取って勉強しないで研究するっていうところが必要だったかもしれない。自分の勉強の仕方おかしいんじゃないかとか、ちょっと体動かした方がいいんじゃないかとか、勉強だけしてる風だけど、勉強しても結果出てないから、勉強の仕方が何かがおかしいっていう、少し俯瞰してみよう。自分のことを上から見下ろしてみようっていう感覚が必要かなと思います。すごい集中とかしちゃうと、視野が狭くなっちゃって、何してんのっていう状態になっちゃってると、それこそ本当に落ちた時のダメージが私みたいに大きいので、まあ落ちたって別に一生っていう、少し心の余裕を広げておいてほしいですね。まあ命かけていると思いますが、皆さん命かけていると思いますが、命をかける必要はなくて、気合として気合を入れた方がいいと思いますけど、別に何とでもなりますので、という少し気持ちで軽くしてください。ぜひね、皆さんには頑張っていただきたいと思います。まあ、あとはもう、自分の実力が出せるように調整してもらって、自分が本当に来てよかったって思えるような大学に行けることを祈ってます。1月21日も終わるところですね。1月22日になるところです。毎年この時期になると思い出しますね。なんか、あれはあれでよかったんだろうな。大学受験をしたから、世間って甘くないんだなってことを知ることができた。勉強してないと勉強してないことが結果としてわかるし、勉強してる人でも結果が出ないこともある。結果が出れば何でもよくて、勉強してなかった、当日勉強した人でも、3年前から勉強してた人も、結局点数の上では同じなら同じの点数として出てくるので、結果主義なんだろうな。まあそういう厳しい世の中の常識というのを私はその時に知ったっていう。遅かったんで、もうちょっと早く知ってもよかったかもしれない。大学受験って、まあそういう感じで、本番一発勝負、結果主義、そこで結果が出ればラッキーだったねって、出なかったら残念だったねって、それだけの話なんだなっていうことを、理解するのに時間はかかった。大学卒業しても分かってなかったかもしれない。もし自分が大学受験をもうちょっとマスターして、俯瞰して、
取り組めるんだとしたら、まあ中学高校には行かなくてよかったかもしれない。もっと別の環境へ行った方がよかったかもしれない。もっと違う環境にいたら勉強の仕方を変えられたかもしれない。まあ人のせいにするつもりはないんですけどね。でもやっぱり、自分は環境に左右されてしまっていたな。だからね、その田舎の高校から東大に行きました、京大に行きましたみたいな、初めての進学生ですっていう、そういう人がたまにニュースになりますけど、すごいなと思いますよ。一体どういうプライベートを送ってたんだろうなっていう、どういう平日を過ごしたんだろうなってすごい気になっちゃう。まあ頭がいいっていうのもそうだけど、周りが邪魔をしなかったんじゃないかな。周りが応援していたとか、あるいは、まあ、少なくとも自分でそういう環境を作れてたんだよね。勉強をする環境を作れてた。いや、それすごいなと思うな。だから自分の弱いところをいっぱい教えてくれたのが大学受験ですね。頑張り方を間違えると、頑張ったところで結果が出ないんだなとか、そんなことを教えてくれたなと思います。まあ結果的に大学行ったんで、なんか、そこで友達と出会えたとか、まあそうかな、友達と出会えたことが大きいかな。あんま勉強したことは役に立ったとは思えないんだけど、そんなに大学は楽しかったとは思えないんですけど、でも、行ってよかったなと思うことは、人と出会えて、なんかまあサークルとかね、自分が一生懸命なれる、打ち込めることを見つけられたとか、そういうことがあって、よかったかなと思いますね。大学行って。本当に、ここのね、チャンネルをご覧の皆様、このビデオをご覧の皆様には、明るい未来が待っていることを祈ってます。では、皆様、大学受験、いってらっしゃい。